こんばんは、水野明子です。そしてジャーナリスト、元毎日新聞論説委員の平野幸雄さんです。どうもこんばんは、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。先週のこの時間、報道するラジオではこんなに解散風が急激に吹くとはちょっと思っておりませんでした。うん、まあ、これについてリスナーの方々がもうすでにですね、いろいろ送ってきてくださっていて、キーちゃんという方は、私は今回の安倍政権の解散選挙についてはもう怒りが止まりませんとおっしゃっております。片や明石台さんってラジオネームの方は、私は解散を歓迎します。自民公明が圧倒的多数で、今や民主主義が崩壊していると思うからですというふうに、まあ、いろんなご意見いただいております。今日は早速ですね、永田町ではどんなことになっているのかを TBS 国会担当記者の武田和明さんに伺います。武田さん、こんばんは。こんばんは、お久しぶりです。よろしくお願いします。こんばんは、よろしくお願いします。武田さん、あのリスナーの方からもうすでにいろいろ質問もいただいてましてね。はい。ラジオネーム月見団子さんという方なんですけど、はい、この時期の解散総選挙、全く理解できません。零細企業にとったら、もう12月ってなんとか資金繰りをして年越えられるのがどうか大変な時なんですよと、はいはい、報道するラジオでは、なんでこの時期に解散総選挙する意義があるのか、しっかり教えてくださいねっていただきました。はい、武田さん、いかがですか。これはですね、つまり、はい、今やれば勝てるんですよ。自民党は今やれば勝てるという、今やれば勝てるというだけの話で、はい、そこにはその国民が、まあ、今12月で資金繰りが大変だとかそういうことは関係ないわけです。関係ない。これから逃してしまったらばですね、うん、もう経済は今景気がどんどん悪くなってますから、はい、来年年が明けたら解散総選挙できなくなる。それから来年は今度集団的自衛権の審議も通常国会予算のが通ったら始まりますから、春には始まりますから、そうするとこれも国民の評判は良くないですね。で12月10日には、今度この12月とか来月10日には、特定秘密保護法が施行されますし、そうですね、そうすると評判の悪いことばっかりやらなきゃいけないから、うん、その前に、解散総選挙しとけば、これは今野党がバラバラですから、はい、勝てるだろうと、こういうことであって、自分たちが勝てればいいわけですから、選挙っていうのはね。それすいません、選挙は国民のためのもんじゃなかったんですか。そうじゃなく、政党っていうのは選挙に勝つためにあるから、自分たちが勝つためにやってるというのが今回の選挙の一番の理由で、そこには消費税をまあ先送りするとか言ってますけども、うん、今日民主党が先送りするって決めたように、先送りしようと思ったら別に国会で決めればいいわけですから。別に選挙をする必要はないわけですよね、消費税先送りしたかっても。全くありません。だから選挙する必要は政策的には全くないんだけども、うん、今やれば勝って政権基盤が安定するということですよね。ということはもうほんまに解散すると武田さんも見てますか。あ、もうこれは間違いない。間違いない。私はずっと、とにかく年内じゃなきゃ解散できないと言ってたんですね、安倍総理は。はあ、年が明けたらさっき言ったような理由でできなくなりますから、でその通りにやった。ただ、何を理由にやってくるのかなというのがずっと分かんなくて、はい、北朝鮮って言われたり、いろんなこと言われましたけども、まあ、最終的には消費税の税率上げを先送りするということを、安倍さんとしては旗にして解散総選挙に打って出るということになるんですね。そしたらもうこの今の国会ってどないなりますの？あ、もうこの今の国会はこれで、解散総選挙になっちゃえば終わっちゃいますから、はい、そのポイントはこれ非常に難しいのは、じゃあ安倍さん解散総選挙おかしいって言いますよね、うん、そうするとじゃあおかしいから、じゃあ12月失礼、消費税率の引き上げをして来年10月に引き上げていいのかって話になるわけですよね。うん、だから今回はそれで、だから安倍さんがいいか悪いかっていうことをもちろん選挙になったら問われるわけですが、はい、もう一つはその安倍さんと今回対立してるのは別に民主党とか、まあ、共産党は結構対立してますけども、うん、そういうその野党じゃないんですよね。はあ、安倍さんと対立してるのは財務省ですよね。財務省と安倍さんの対立。対立ですね。財務省はどんどん上げたいわけですから。消費税をね、予定通りに上げたい財務省。ですから、新聞なんか見てると非常にわかりやすくて、安倍さんを批判すると、なんか財務省の
買った、太鼓持ちみたいになっちゃうわけですよね。だけど財務省も書いて、だから問題はその消費税率を上げるかどうかよりも、その今聞いてるリスナーの方が、おそらく重要だと思って、私もそれをポイントとして提供したいのは、はい、問題は、この間4月に消費税を 5% から 8% 上げましたよね。はい、あれが、間違ってたか間違ってなかったか。うん、で、あれが間違って、アベノミクスっていうのはそれによって失敗したんだったら、間違った政策をした今の与党にノーと言わなきゃいけない。で、それは実は、別に安倍さんと公明党の山口夏夫代表だけじゃなくて、うん、民主党も一緒に賛成したわけですよ。そうですね、三党合意ですよね。そうすると、国民は困るわけですね。じゃ自民公明は嫌だけど、民主党にも入れられないというふうになっちゃうと、どこに入れるんだというのが今回の、まあ、選挙のポイントで、そうすると結局入れるところがないから、どうにもなんなくなって、自民公明が間違いなく勝つだろうという計算のもとに安倍さんは解散してください。そういう計算なんですか。そうですね。実際、武田さんは、選挙で自民党はどれぐらいの議席を取るっていうふうに、武田さんは見てますか。まあ、まだ1ヶ月以上先、1ヶ月ぐらいは先のことになりますから、わかりますけど、まあ、自公で過半数は間違いなく、自公で過半数は間違いない。もっといくかもしれませんね。そうなると、まあ、結局、過半数を取れば、政権は信任されたと、俺たちが政権を取っていいって国民が言ったんだということになりますから、はい、集団的自衛権についても、まあ、消費税だって結局、1年か1年半先送りするだけですからね。廃案ではないですね。廃止ではないですから、先送りですよね。もうその 8% になって、これ半年ぐらいで宿泊ですから、はい、私よく言うんですけど、あれでしたよね、7月からなんか日本経済 V 字回復するんだって、こう、エコノミストって言われる人は言ってましたけど。言ってました。ああいう人たちは本当嘘つきだから、頭を丸めて土下座してほしいですよね。本当、夏には V 字回復って、そう信じてた人はどうなるんですか。そうそう、全くだからしないのに、そういう嘘を、まあ、垂れ流してっちゃった。で、そこにほとんど議論もなかったわけですから、うん、で、それの主要な原因は、私は消費税の引き上げだというふうに分析していますし、そうすると、消費税の引き上げを支持したことそのものが、今回、2012年はあの三党合意からほどなくして解散になっちゃって、しかも、まあよくわからない、民主党がとにかく嫌だっていう選挙でしたから、はい、今回は本当の意味での消費税に対する信任、このまま、また 8% か 10% になったらまた景気悪くなるの分かってますから、それを今から1年半で、この今の経済政策で、ね、良くなるとはちょっと思えないですよね。でもそういうことは消費税の引き上げ、これまでの政策そのものが問われなきゃいけないのに、安倍さんが今おっしゃろうとしているのは、はい、多分これからの消費税のあり方を皆さんに聞くんだっていうような、そういうスタイルになってますよね。そうなんですよ。だからあんまりその、まあこれ、テーマ設定をするっていうのは実は、過去の選挙でもそうですけど、与党とマスコミですから、はい、国民の一人一人のとはどうしてもそれは、ある程度離れざるを得ないところがあるんですけどもね。でその時にその消費税を一年上げるか、今度来年10月に上げるかというのがポイントなのか、そうじゃなくて、アベノミクスって成功したの、消費税上げて成功したの、はいはい、でみんなで競争しましょう、いろんなことをこう自由化しましょうって言いながら、毎年予算は90兆円、今回は概算要求ですと100兆円超えてますから、どんどん金は使うし、消費税金は取るし、でもみんな競争してください。こんな国は世界中にありませんからね。そういうその、わけのわからないことをやってていいのかということ、あるいは、もしそれを安倍さんが正しいと思うんだったらば、うん、我々国民の側も有権者の側も冷静になって、どういう理論で安倍さんはやろうとしてるのかっていうことを考えなきゃ、はい、安倍さんは、つまり4月の時は、まあ、財務省の意見を聞いて 5% から 8% に上げたわけですよね、上げたわけですよね、はい、で今度は安倍さんのブレーンである、まあ、新自由主義って言いますけども、まあ、いわゆる経済的弱肉強食主義ですね。これは別に弱肉強食だから悪いとは私は言ってないんですよ。アメリカなんかそういうところありますから、別に悪いとは一概に悪いとは言わないんだけども、今度はその人たちの言うことを聞いて 10% に上げませんということをこれから言おうとしてるわけですから、うん、むしろまあ、将来のことよりは我々はその前回のこの1年2年の経済状況を見て果たして本当に良かったのか。ただまあ困ったのは、
じゃあそのまま民主党に入れましょうってなれないところですよね。皆さんの意識がどうかってとこですね。それ野党はこれどう対応し、対抗していくっていうふうに見てますか？民主党は同じように先延ばしというふうに、消費税先延ばし、はい、言ってきますね。だけども、うん、まあ、維新もそうなるでしょう、はい、維新の党もそうなると思いますね。ただじゃあ、民主党はやっぱり、消費税の引き上げについては3党ぐらい、あれは野田佳彦政権時代の話ですから、そこではその消費税の引き上げ自体には反対できないので、うん、またこう議論がよくわからなくなっちゃう。郵政選挙と同じになるかもしれませんよね。郵政選挙の時も、うん、当時の民主党は、ああそういえば岡田克也さんって今は代表代行やってる人があの時惨敗したのに、まだあの人はやってるっていうのは面白いと思いますけど、岡田さんがあの時はその私たちも賛成なんだとか言ってたんだけども、はい、それよりは自民党の中の小泉さんとその反小泉の方に気を取られてるうちに、まあ、大勝利をもたらしてしまったわけですから、まあ、今回は冷静にならないとまた同じように国民の側は同じ歩像を噛むことになりますよね。野党がどれだけ対抗軸を打ち出せるのか、やっぱり国民投票する側にとってはどの視点にするのかって、ちゃんとテーマを自分たちで設定したいもんですね。これそうですね、そこをやっぱりよく考えて投票、とにかくだから投票に行くことですよね。だからどうせ自民党と公明党が勝つから行かないってなると、本当にそのまた今回、まあ、前回と同じように300議席370議席ということになりかねませんが、それ先ほどメールですか、当初にありましたけども、はい、もう、そうなると議会政治そのもの、議会政治ってやっぱある程度こう、拮抗してるところに緊張感が生まれるものですから、投票に行かないといけないということになりますよね。ただね、武田さん、はい、今政治と金の問題など、自民党には相当な逆風もあるわけですよね、本来は。そうなんです。これは影響しないんですか？非常に辛い選挙だと思います。その自民党に対して政治の金の問題があるからものすごくこう嫌だなと、仮にこう入れたくないなと思っても他に入れるところがないわけですよね。普通はその対立軸のこっちに入れたいってなるんですが、それができませんから、はあ、そうすると棄権者、棄権するっていうのは結局、まあ、不戦敗ですからね。だから、とにかく選挙に行くしかない。逆って言いますけども、政治と金の問題がいかに今ひどいと思って、これは自民党が政治と金の問題があるっていうのはずっと言われてたわけですから、はい、その民主党政権の前の自民党の時もずっと言われてたわけでしてね、うん、それよりも何ですか、綺麗な、なんていうのかな、政権担当能力のない清潔な人っていうのはダメだなっていうのが分かったのが、あの民主党政権、民主党政権でみんな思い知ったっていう、その感じですか。あともう一つやっぱ財務省というか霞が関がいかに強いかってことですよね。政権を取った人を、そうですね、うん、いじめていくわけで、もうね、鳩山さんは、まあ、今あのお小遣いの問題いろいろあったにしても、鳩山さんは国税庁にいびり抜かれ、うん、小沢一郎さんは特捜部にいびり倒されて、結局民主党政権は倒れて、最後は野田佳彦さんという、まあ、ほとんど財務省の言いなりになった人が出てきちゃったんで、誰ももう今そこには戻りたくないというふうに思っているのが、おそらく今の有権者の大半の考え方じゃないかなというふうに私は見てます。はあ、もう一つこの時期と言いますとね、はい、今度の日曜日16日は沖縄県の知事さんが決まる選挙の日ですよね。はい、で、その翌日に安倍総理が、まあ、海外から戻ってきはる、はい、で、まあ、その後すぐに会見を開くんじゃないかというような話になってるようですけど、このタイミング沖縄知事選挙っていうのはどう影響するんですか、しないんですか？沖縄知事選というのはその地元のメディア の事前の調査などによると、やっぱり自民党の中山候補が相当苦戦しているというふうに伝えられてます。で、尾長那覇市長が優勢に戦いを進めてて、それを下地候補、それから木名候補が追い上げるという追いかけていくという展開になってますけどもね。でもし仮に、まあ、自民党の中山さんが負けるとするとですね、うん、やっぱりこれは痛いわけですよね。この7月の滋賀の県知事選で敗れて、うん、自民党は。で、今回も沖縄で負けると、ただ、
やっぱり あくまで沖縄っては局地戦ですから、はい、そこで行くとやっぱりあの局地戦で仮に負けたとしても大きなその全体の総選挙で勝てばいいということです。だからむしろその沖縄っていうのは知事選はどうなるかっていうのは2日後に分かるわけですけども、次の大きな焦点は今度沖縄衆議院解散総選挙になった時に沖縄のその選挙区で果たして自民党が勝てるのか勝てないのか、あそうか、これで自民党が全滅ということになるとやっぱり沖縄は本当にもう中央、うん、今の自民党というか中央の政治が本当に嫌になる。尾長さんっていうのは琉球独立論者って言われてますからね、今の知事選に出てる、だからもしかすると本当にそういう方向に行きかねない。じゃあそれはあの来年さ、あの明日明後日っていう話じゃなくてね、中長期的にはそういうこともあり得るってことです、武田さん最後にもう一つ教えていただきたいんですけど、はい、そのこの選挙が終わったらですね、安倍さんは何を目指すのか、本当のところ何がしたくてこの選挙なさるのか、総選挙終わったらまず一つ目に来るのは集団的自衛権の国会審議が始まりますね、来年の春には。あ、だから集団的自衛権をまず通す。それから安倍さん その最終的な目的というのは2016年の参議院選挙で勝つということですね。で2016年の参議院選挙で勝利を収めて、そして何とかして憲法改正をしたいと。あ、そこまでいきますか。憲法改正、そこなんですね。やっぱり憲法変えることなんですね。安倍さんの長期政権戦略の根本というのはやっぱり憲法改正で、それのためには2016年の参議院選挙、そしてそのために今回の解散総選挙があるということになりますよね。はい、どうもありがとうございました。はい、どうも失礼しました。 TBS 国会担当記者の武田和明さんに伺いました。は、長期政権で憲法を変えるという話が、出てきましたですね。ああ、そうですね。そうですか。あの安倍さんの悲願ですよね。そうですか、うん、ああ、長期政権を目指すその、まあ、ああ礎としての選挙にね、まあ、安倍さんはしたいのかもしれません、うん、さあ報道するラジオ、皆様からのご意見ご感想ファックスメールで今日もいただきたいと思います、今日はですね、選挙と金というテーマでお送りいたします、そしてまあ、間もなく選挙があるとしたら、あなたは安倍政権にイエスですかノーですか教えてください。間もなく選挙があるとしたら、あなたは安倍政権にイエスですかノーですか、その理由も教えてください。ファックスは 066809-9090、 E メールの場合は報道するラジオの HOU です。 hou@mbs1179.com、 hou@mbs1179.com でお待ちしております。報道するラジオ、今日のテーマはズバリ選挙と金でございます。振り仮名、ごめんなさい、この方、キューキューさんっていう方ですね、ラジオネーム、くださいましたのは、安倍改造内閣の新しい閣僚たちに次から次へと不祥事や政治資金の問題が発覚し、それを野党が追及したら逆ギレした安倍さんが、いろいろ重要な法案だと言ってらしたものを廃案にして解散総選挙ですか、ちょっとふざけてんちゃいますかという、まあ、そうですね、疑惑はまだ続いてる状況ですからね。これ選挙になったらやっぱり追及は途切れますもんね。はあ、うん、ラジオネームたぬきワンワンさんという方はですね、いや自民党ではあと一人辞任が出たら内閣は持たないとも言われてるでしょって、うん、今回の解散は消費税の信を問うというのはもしかしたら建前で、うん、ほんまこれら閣僚スキャンダルを隠すっていうことが目的ではないかと私は思うんですが、というふうにくださいました。そこでですね、先々週もお届けしたんですけれども、あの非常にこの選挙と金、政治と金の問題にお詳しい方に伺いました。神戸学院大学実務法学研究科教授、神明博史さんです。では神明博史先生に伺います。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。あのまずなんで今こんなにいきなり解散風が吹き荒れているのか、これ神明さんはどんなふうにご覧になってますか。うん、私も不思議でならないんですが、はい、9月の上旬に内閣改造したんですよね、はい、何のために内閣改造したのかと、ね、不可思議でたまらなくて、うん、多分それ以降なんか
新たな事情が出てきたんではないかと。新たな事情が出てきたんではないかというと、一つは大きなことは政治と金の問題。そうですよね、はい、2人の大臣が辞めてますので、実はあまり世間では知られてないですが、今月末までに、去年の分の政治資金の収支報告書が公開されるんです。あ、各議員たちが自分たちの政治資金はどんな風に使ったよということを書いてある政治資金報告書。はい。これが去年の分がやっと。やっと。11月の末ですか。そうです。ほう。公開されるんだ。そうなんです。まあ、5月に、まあ、大体提出されてるんです。はい、で、まあ、半年間なぜか寝かされた状態で、うん。なんですぐ公開しないんですか？実はこれは、2006年の12月に法律が改悪されちゃって、ほう、公開できるにもかかわらず、公開しなくていいよという、もうとんでもない法律の改悪が行われたんです。そんなことを国会議員たちは自ら決めていたんですね。決めたんですよ。5月にはもう前の年の政治資金の報告書は出してるわけだから、はい、その日にすぐ出せるものを、公開できるものを半年間は寝かせておいていいよというふうに法律を変えた。そして今月の末にそれがようやく出てくるんですね。出てきます。まず、総務大臣に提出されたものとか、はい、都道府県の選挙管理委員会に提出されたものが、各選挙管理委員会の判断で出るので、はい、いつっていうのは決まってないんですが、今月末までには全国出ます。ということはですね、それが明らかになったら、はい、またもや何なんだこのお金の使い方という人が出てくる気はしないかと、まあ私ら普通に思いますわね。思いますよね。そうすると、はい、政治と金で2人辞めたんですよね、大臣が。すでに改造してすぐにもう女性大臣2人辞めました、うん。で、辞めてない大臣でも政治と金の問題はいくつかあります。出てますよ。で、もしこのまま今月末に去年の分が公開されたら、また政治と金の問題で大臣は批判を浴びることになる。はい。実はマスコミの世論調査で内閣の支持率がついに 50% を超えていたところも 50% 切りました。はい。落ちてきてますね。落ちてきて 40% 台に落ちて。はい。で、不支持が 40% に近づいてます。このまま行くと、支持と不支持が逆転するかもしれない。はい。その原因に今月末の政治と金の問題があるかもしれない。あるかもしれない。でも逆転してから解散をしたのでは、これは後手に回りますよね。はい。その前になんか攻める姿勢を出して解散を言い出したのではないかなという気がするんですよ。この政治と金の問題に大変お詳しい上明先生からご覧になると、ちょうどこの時期というのはそういう微妙な時期なんですね。そうなんです。はあ、これね、解散して選挙期間に入るとですね、この政治資金報告書の話っていうのはどうなるんですか？まあ、私がちょっと言いづらいところもあるんですが、はい、というのも、マスメディアの方がこれをどう報道するかなんですよね。うん。事実上選挙戦に入った時に特定の政党に有利になるかもしれない、あるいは不利になるかもしれないという情報を果たしてどこまで報道できるのか。はい。大臣の問題で、政治と金の問題を、選挙がなかったら、粛々と、報道できるかもしれませんが、ええ、選挙の期間に事実上入ってしまうと、なかなか報道しづらいのではないかなという気がするんです。はい、で、それをもし、狙っているとするならば、相当、しただかな、
解散で、ある意味追い込まれて解散を本当はしてるんですが、なんか攻めの解散になんか錯覚させようとしているのかなという私の個人的な読みです。まあ、消費税の問題を大義にしようという動きのようですけど、はい、それだけではない見方もできるというのが上脇先生の見立てですね。やっぱり内閣を改造したのは失敗したと、政治と金で失敗して今後また大きな問題になる、だったら総選挙をしてまた新しい内閣ができますので、そこを狙っているのかなと。はあ、でももしもですよ、うん、これこのまま解散して選挙ってことになったら、今までに出ている政治と金の問題あるいは疑惑、これ全部チャラになるっていうことあるんですか？よく政治家がみそぎという言葉を使いますよね。はい、これでみそぎは済んだというような言い方する人いますね。そうすると今まで政治と金の問題で大きなスキャンダルのあった国会議員大臣が、いや総選挙で当選したんだということになれば、いやそれを分かった上で当選させてくれたんだから、有権者はこの問題をもうチャラにしてくれているという、まあ勝手なみそぎ論っていうのが出てくるでしょうね。なるほど。ただこれ選挙となりますと、もうとにかく候補者にしたらお金がいる、お金がいるっていうことに多分頭の中今頃なってるんじゃないかと。そうですね、思うんですけれど、はい、この選挙とお金っていうのはどういうことになってるのか教えてほしいんですよ。はい、これ選挙資金っていうのはどっから候補者は得てるんですか？まあ、いくつか財布がどうもあるようで、ほう、まあ、一番大きなのが実は税金なんですが。税金？私らの税金から選挙資金に行くんですか？はい、例えば政党交付金っていうのがあります。はい、まあ、年間320億円。年間320億円もあるんですか？あるんです、政党交付金って全体で。はあ、でこれが全部あるいは一部選挙に使われる可能性は高いと思いますね。政党交付金というのは私たちの税金で、一人当たり何ぼでしたっけ？はい、250円かける人口数。はあ、だそうすると大体320億円になるんですよね。ね、皆さんが250円支払ってることになるんで、はい、でその全体の320億円の一部が選挙に回されてくる。はい、そんな私そんなことを OK した覚えは直接ないんですけど。ないんですか？どういう仕組みでそんなことになるんですか？結果的に毎年320億円が法律が定めた要件を満たす政党に交付されちゃうんですね。ほう、政党に行くんですね。政党に行くんです。はい、でそのお金を政党の本部が選挙の時に使うし、かつ政党の本部が、直接候補者にお金を渡したり、よく持ち代なんて話聞きますけど、それになってる可能性もあるわけですね。はい、あるいはその政党の本部が政党の支部に、はあ、地方の支部に政党交付金を配布すると。はい、そうするとその政党支部で選挙をしたり、うん、あるいはその支部長さんが立候補している方であれば、それ多いじゃないですか。そうすると今度自分の選挙にそこから使ったり、自分の資金管理団体とか自分の後援会にその政党交付金を直接あるいは間接に流しちゃうんです。はあ、そうやって選挙に使われるっていうことになります。ということは私たちが支払ってる税金がですね、直接に誰それさんという候補者に行くわけではないけれども、はい、政党や支部を通ったら、はい、もう個人が選挙に使えるお金になってると。なっちゃってる。せやけどそれはこれに使ってもいいけどこれに使っちゃいけないっていうのはきっちり決まってますんでしょ？ああ、残念ながら。
決まってないんですか。決まってないんですよね、残念ながらって。どういうことですか。まあ、使い道はですね、はい、実は原則自由なんです。原則自由なんですか、使い道、うん、あの地方の政務調査費とか、はい、あの政務活動費ってありますが、はい、あれは会派とか、議員に出てるんですね。ああ、だから公金であるし、かつ公的な活動のためなので、当然あの支出には制限が出てきます、はい、ところが、うん、政党交付金っていうのは政党に出てます、はい、で政党というのは公的な存在ではないので。そうなんですか。そうなんです。へえ。そうすると政治活動とか選挙運動活動にも使えちゃうんです。はあ。でその政治活動選挙活動の中で SM バーに行ってるのもだから OK だし、はい、はいはい、あの選挙活動でご報告される方はなかなか見ないんですが、まあ一応政治活動ということで、はい、あの報告された方がね発覚しましたが、 それは OK なんですね。一応その法的には制限がないので、うん、キャバクラに使ったとかね、はい、実はキャバクラに使ったの結構多いんですよ。そういう点で言うと、あの政治的道義的には問題になったとしても、うん、一応法的には問題にはならない。ならないと。だから下仁田ネギも法的には問題にはならないんですね。ならないですね。政治資金としては。政治資金。で、政党交付金を直接使った場合であれ、うん、あるいは間接に使った場合。うん、間接ってわかりますかね。どんなんですか。あの、さっき言ったように、政党本部から支部に政党交付金が、まあ、交付されるんですね。で、支部にお金が入ると、はい、お金に色がついてるわけじゃないじゃないですか。あ、はい、一応帳簿上は、あ、これは政党交付金、これは自分たちで集めたお金っていう区別はつきますが、はい、ところが政党交付金をたくさんもらえれば余裕ができるわけですね。うん、だから帳簿上は政党交付金はまあできるだけ無難な報告をするんです、うん、だけど私的に集めたお金で一応キャバクラに行きましたとかね、はい、いう報告をまあ大体やるんです。はあ。でもね。でもね。お金に色がついてないわけだから。そうですよね。結果的には税金が使われたのと変わらないでしょ。ああ、本当だ。その政党交付金って全部で320億。どの党がどれぐらいもらってるんですか。ね、あのまあ大体あの大きな政党というか、はい、選挙で勝っちゃうと。たくさんもらえるというね、そういう実は仕組みになってて、はい、ちょっと説明してから言った方がいいと思うので、はい、あの選挙の結果なんですが、選挙の結果にも2つあって、うん、1つは当選した議員さんの数で全体で占める割合、はい、でその320億円の半分が決まります、はい、でもう1つ選挙結果があって、それは得票です。ほう。で全体の中で各政党の得票がだいたいどれぐらいの割合になるのかというので決まります、はい、ということは、うん、たくさんその国会議員が当選した政党、あるいはたくさん票を得た政党が政党交付金もたくさんもらえるという、うん、そういう仕組みになってます、はい、で実際にどんな政党がどれぐらいもらっているんですか。自民党がですね、まあ、今年でいくと158億円、158億円、民主党が67億円というふうに言われてますので、はあ、あのもう大きな政党が、まあ、たくさん持っていく、うんうん、もらえる、そういう仕組みになってます。はあ。これあの政党交付金にどれぐらい全体の中でこう依存してるかというとどうなんですか。はあ、あの一応政党の本部の財布に限定して申し上げると、はい、実は依存度が極めて高くて、ほう、あの自民党で8割を超えてます。へー。 81%、民主党で 98% ぐらい。はあ。まあ、この計算がね、実はあの前の年からの繰越金とか、あと借入金、はい、
あと立法事務費ってあるんですが、このお金を除いた純粋な収入に対する政党交付金の占める割合っていうことになります。でもそんなにね、依存度高い8割とか、もうほとんど 100% に近いような依存度が高いような政党でも公の存在じゃないんですか、法的には。あの法的にはあくまでもプライベートな、税金で成り立ってる活動なのにプライベートなものとされてるんですか、です政党って。はあ、だから使い道に制限がいろいろ持たされないという、ないというね。まあ、結社の自由というのが憲法で保障されてますので、はあ、そういう点で言うと支出に制限はしたらダメだよということでなってますが、例えば小泉構造改革、ご承知のように、はい、いわゆる民営化をね進めた政党ですが、はい、自分の政党は国営化してるんですあ、そうか、うん、お金の方は税金が入るようにしたんですね。はい、はあ。税金に依存している政党が、なんか民営化がいいって言ってたんですよね。はあ、自分の政党は国営化しているのに。本当だ、うん、それ全然気づかないで今日まで来ました、うん、マスコミのね、実は依存率の計算ってちょっと僕の計算とちょっと違うんですが、はい、立法事務費も含めたり、借入金も含めたりね計算するので、うん、多分毎年秋に発表される依存率は、例えば自民党だったら 70% 台とかね、民主党だったら 80% 台にちょっと下がるんですが、はい、まあ、私の計算でいくと依存率はすごい高い。はあ、そうなんだ。で、お金というのはこうした税金もあるけれども、企業からの献金という話もあるわけですよね。はい、企業献金っていうのを、まあ、昔は比較的、広く受け取れる仕組みがあったんですが、はい、今はいわゆる政治改革の結果、政党とか、あと政党のためにお金を集める政治団体、はい、自民党でいうと国民政治協会とかね、そういう2つの、政党とその政治資金を集める団体にしか企業や労働組合は寄付ができませんよというふうにして、うん、それ以外の、例えば政治家の資金管理団体とか政治家の後援会は企業からあるいは労働組合から寄付を得ることができませんよというふうにしてるんです。今はほうほう、特徴としてはまずそれがありますね、はい、できるだけ政党にお金が集まるように、うん、政党交付金もそうですよね、政党がもらうわけですから、はい、うん、そうやって政党にお金を集めましょうというふうにしてきたのが、うん、まあ、一種の改革なんですが、うん、もう一つ特徴があって、はい、実は思い出していただきたいんですが、1994年の政治改革の時に、企業団体献金は将来禁止します。言ってましたよ。企業団体献金は禁止しますって言ってましたよ、うん、将来禁止するから、はい、その代わり政党交付金をというね、言ってました、うん、まあ、僕はそれはまやかしだってずっと言ってきたんですが、うん、結果的に企業団体献金を禁止せずに、はい、政党交付金もずっともらい続けて二重取りの状態がずっと来てるんですね、はい、でそういう中で経団連ができるだけ経団連の政策に近い国の方針が取られるように、政治献金を、まあ、斡旋といいますか、はい、政治献金の呼びかけをね、会員の企業に行ってきたというのが、まあ、全体の流れですね。だから経団連が5年ぶりに会員企業に政治献金を呼びかけるという、この斡旋呼びかけをもう一回復活させるという話になってるわけですよね。はい、その金の話で言いますとね、宮沢大臣が外国人企業から献金を受けているという話も、まあ、出てるわけですよね。
あれ、外国人が株を持っている率が過半数である。そういう企業から献金を受けたというのは、これはアウトではないんですか？あのね、ちょっと説明しないといけないんですが、もともとは外国人の、寄付といいますか、献金も違法だし、外資 50% 以上の企業の政治献金も違法だという法律がずっと来たんですね。はい。ところが2006年の12月に法律が改正されちゃって、まあ、私から見ると改悪なんですが、されてしまいまして、外資 50% 以上であっても、うん、株をね、上場している企業であれば、外資 50% 以上でも政治献金できますよという法律の改正がなされちゃったんです。そんなことも国会議員決めてたんですか？そうなんです。なんで上場してたらそれでいいんですか？ね、上場していようといまいと、はあ、外資系の企業ですから、はい、国民主権、国家主権、国家の独立という点では外国人が寄付する以上に、企業ですからお金がありますから、はい、そういう企業が政治献金をしちゃうと国家にとっては場合によっては都合の悪い政策だって影響を受けて決まるかもしれない、うん、安倍総理もかつては国益とは何ぞやということをこの問題についておっしゃってましたよね。そうですよ ね、そのポイントですよ ね、はい、そうすると、うん、その経団連の中にはもうあの外資系の、まあ、いわゆる多国籍企業のようなね、そういうところがありますから、うん、そうするとできるだけ日本の国益を守るんじゃなくて多国籍企業の利益を守んなさいという方向に、まあ、お金で誘導される、うん、ちょっと言葉はきついですが買収をされてしまうような、そういう政治が生まれるといけないということで、本来は禁止されていたのを、はい、上場企業ならいいと、いいって言って、なんでそんな風に法律変えたんですか？まあ、これはですね、実はあの当時経団連がですね、構造改革が一定程度は進んでるけどまだまだ遅いと。で、今世紀に入って政治献金をね、会員企業に実はもっとしなさいというね、実は働きかけをします。ほう。経団連は、まあ、自分たちに都合のいい優先政策事項というのを発表します。ああ、自分たちに都合のいい、これをやってくれ、あれをやってくれという注文を政治家につけるわけですね。はい。で、その政策に基づいて、まあ、大体10項目ぐらいあるんですが、それに基づいて、まあ、大政党である自民党と民主党の政策を評価したんです。ほう。そうすると、まあ、自民党が点数が良くて、民主党が悪かった。うん、で、その結果、自分たちの会員企業、経団連の会員企業にこの評価を見て、いい点数のところには政治献金してくださいという呼びかけをする。そうすると、まあ、結果的には自民党にたくさん政治献金が行く仕組みができたんです。うん、はい、これがトヨタの会社の方が経団連の会長の時にそれをやった、奥田さんがやったんです、はい、で、奥田さんの次がキヤノンの御手洗さん、はい、で、キヤノンは外資 50% 以上だったんです。お、そうですか。経団連が会員企業に一生懸命ね、政治献金 しなさいって言ってんのに、実は自分の会社が政治献金できなかったら誰もついてこないですよね。お前のところはそもそも献金してないやないかって言われるわけですよ。はい。だ、それじゃあまずいって言って多分相談をされたんだと思います。うん、まあ、相談しているところ残念ながら私見てないんですが、でも多分相談されたから、まあ、自民党の方も、あ、政治献金もたくさんもらえるんだったら、まあ、解禁しましょうよと。で、今までは国家の独立を守らんといかん、うん、
外国の影響を受けてはいかんということで、外資 50% 以上の企業の政治献金を禁止するということで法律があって、そういう解釈がなされてきたのに、うん、これを解禁しちゃった。はあ、上場企業なら大丈夫というふうに法律を変えてしまった。法律って私なんかが知らない間に、本当にその政治家にとって、あるいはお金を得るための道としていいように変えられてるんですね。はい、はあ、で今回政治と金の問題がここまで吹き出して、そのことで本当はもっと厳しく政治家のお金について私たちなんかは変化をさせたいと、法律厳しくしたいと思うんだけども、その前に選挙このままの状態でやるかもしれないっていうのが今の状況ですね。はい、で年内にこれ選挙となったら、同じようなこの経団連の政治献金のあり方、つまり政治献金をしている大企業にとって都合のいい政策かどうかというような仕分けがまた行われると見てらっしゃいますね。そうですね、さっきちょっと言ったように、はい、奥田御手洗体制で一応道を作ったんですが、2009年に、民主党政権ができた、はい、そこで一旦やめるんですね、うん、政治献金斡旋をやめる、まあ、企業は一定程度、まあ、献金はしてるんですが、うん、経団連として積極的に、まあ、呼びかけをしなかった、ところが2012年に自民党が復活して政権復帰、うん、で、経団連の会長も新しく変わって、でこの新しく変わった方がまた昔のやり方を復活させようと、まあ、100% 同じやり方になるかが、まあ、今後なかなか予断を許さないところなんですが、ただほぼ似たようなものが復活していくとなれば、はい、経団連の政策がそのまま政府の政策になる可能性がある。具体的にどんな政策が今もうすでに走り出してるっていうふうに思われます？例えば、まあ法人税の実質的な引き下げとかね。はあ、労働のあり方を変えるっていう。まあ、それもそうです。あと TPP もそうですけど。ああ、はい。経済界はね、TPP を、うん、推進したい。まあ、そういう意味で言うと、実は小泉構造改革もそうで、うん、アメリカがまあ要求してきたと同時に日本の経済界が要求してきたです、うん、ということは各党の政策で、あ、これはいわゆる大企業のためのものなのか、いや私たちのための政策なのかっていうのは本当見極める大切なポイントだってことですよね。なると思います、ね、だから経団連が発表してる、うん、あるいは会長さんが記者会見等で発表している政策の中身と各政党の政策の中身を比べて、経団連に一番近い政策はどこかなとかね、はい、それは逆に言うと一般の労働者庶民からは遠い政策ですよね。うーんそういう見方で政策をチェックするっていうことは大切な見方の一つですよね。でもう一つ政党交付金のお話聞いてきましたけど、はいはい、これ政党交付金それぞれの政党にどれだけ行くか、っていうことは私たちの一票が決めるってことになりますよね。あ、実はそうなんですが、ね、国民の方がどこまでそれを知っておられるのか、はい、ちょっと私は心配なんですよ。うん、実際自分が入れている投票が政党交付金を受け取る資格を決めるし、うん、その受け取る政党の受け取る額を決める投票に直結しているということを、うん、どこまで皆さんがご存知なのかな。そうですよね。投票率に関係なく、はい、320億円ね、250円かける人口数1億2000万人か、その総額が決まっちゃうからということはですよ。いや、こんな政治と金に対して腹が立つ、うん、政治になんかもう参加する気はないって言って行かない、はい、選挙に行かないとしますね、うんうん、それでもその人の税金250円分はどっかの政党に行くんですか。行くんです、まあ、うまいこと政党に都合のいいような法律ができたんです。ちなみに共産党は受け取らないんですね。共産党はそもそも受け取りを拒否しているので、共産党分っていう
政党交付金はないんですよ。共産党が本来だったら受け取る分の額はどこ行ってるんですか。結局他の政党でみんなで山分け状態。そうなんですか。一票、私たちの一票って言うけど、私たちの税金をどの党に渡すのかっていう、もう直結してるんだと思ったら、選挙に行く時の心構えが変わりました。はい。今日はですね、神戸学院大学実務法学研究科教授の神明博さんに伺いました。神明先生、どうもありがとうございました。どうもお世話になりました。ありがとうございます。今日は選挙と金というテーマでお送りしてまいりました。平野さん、はい、ものすごい数のリスナーの皆さんからのメールいただいておりますけどもね、はい、東大阪のおっさんっていうラジオネームの方はですね、うん、いや病気になっても医療費のことを考えるとなかなか医者に通えなくなっているのも現実で、うん、本来は自民党から他の党へ期待したい気持ちもあるんですが、うん、だけどよその党かっていろいろお金の問題あるでしょうから、うん、それやったらまあこれまで通りでもいいかなとも思いますと、うん、あるいは永遠の貯金ゼロさんという方も、いや総理が変わっても政権与党が変わってもおそらく消費税も上がるんでしょ、官僚に有利な決め事ばかりになるんでしょう、私はボイコットですというような方もいらっしゃいますが、うん、数で言うと、うん、今日もし今選挙があったら安倍政権にイエスですかノーですかと聞くと、まあ、圧倒的にノーだという方が多いというのが今のところの皆さんからのリアクションですね、うんうん、それとね、うん、平野さん、こういう方もいらっしゃる。南海ポークスさんっていうラジオネームの方は、今回の選挙消費税が焦点になってますが、それだけに注目してていいんですかね、うん、いやそのおかげで憲法を変えるという人たちが多数当選すればどうなるんでしょうか、うん、増税だけに注目せず他のことに気を配って投票しないと、うん、ともおっしゃってるんです。単一テーマの総選挙という、まあ、これまでのここ数年の結果見たらやっぱり危ういですね。それだけで郵政選挙なんかその例ですね。郵政選挙は結局そこばかりに目を奪われて、結局格差、小泉構造改革で格差が拡大したと、はい、まあ、民主党政権も政権交代に期待したのは事実ですけども、うん、その中身をよく見てなかったですよね。もうムードで政権交代と、うん、じゃあ霞ヶ関どうするんだというのも全然そこにはきちんとした議論がなかったということで、うん、今回もね、再増税をこうしないということだけでですね、はい、大義を掲げてやってもですね、もっとこの2年間の安倍政権の体質みたいなものがですね、さまざま今日の話の政治と金とかですね、うん、まあ、集団的自衛権あるいはこう特定秘密法保護法案ですね、まあ、強権的な政治手法ですね、まあ、こういうところもやっぱり目を向けておかなければならないと思うんですよ。うん、格差の話でいうとね、パタちゃんさんって方はね、社会保障の岩盤ともいえる生活保護法をズタズタに解約して、うん、で赤字の中小企業には増税ですか、うん、大企業には減税ですかっておっしゃってる、うん、そうですね、このあたりもその格差の解消ってことはどこ行っちゃったのかってありますね、うん、アベノミクスの成否を、まあ、その問おうとしてるんでしょうけども、うん、まあ、実質賃金を見るところ15ヶ月連続で下がり続けてますよね。でこの1ヶ月でなんと円安が10円も安くなりましたよね。すごい円安。これはもうさまざま我々の生活に重くこうのしかかってきて、もう値上げラッシュでしょう。でこれからまだ進むという話ですからね、決してアベノミクスが成功してるという方も全然言えないと思うんですよ。労働の話でいうと、井原サイモンさんっていうラジオネームの方は、派遣法を解約するというようなこと、残業代ゼロ法案とか、うん、こういうものについてもちゃんと考えたいですよね。原発の問題も議論しなあかんのちゃいますか。そうですね、私ね今日びっくりしたのは、はい、こういう、まあ、選挙の話が進んでる中、経済産業省がですね、原発再稼働する自治体に交付金を増やすというようなね、はあ、ことを今日日経新聞が大きく報道してるんですけどもね、うん、こういうことが勝手にですね、まかり通ってると、もしこれ今の政権がそのまま取ると、もう経産省のそのいわゆる原発維持政策というのがそのまま通ってしまうと、うん、まあ、こういうところもですね、やっぱり見ておかなければならないと思うんですよね。
渡し船さんって方はやっぱり憲法を変えさせてはならないという意味で安倍政権にノーと言いたいですっていうふうにくださいました、うん、で多くの方でね、うん、こうノーだっていう方が多いんですが、はい、同時にだからといってじゃあどこに入れたらいいか困ってますと、うん、支持政党なしなんですっていうお声もたくさんいただきます。野党が明確な対立軸を出せないところがやっぱり今の安倍政権の大幕がもう思惑通り進んでるところなんでしょうね、まあ、これから1ヶ月近く言われている選挙に向けてですね、どれだけそれを打ち出せるかというところがやっぱり焦点なんでしょうね。夜空の警備員さん、消費税増税社会保障のためと言ってたけどほんまかいな、こんなご意見もいただきます。